晴れ渡った空。懐かしいな。ほんの数時間しか寝てないのに。テントまで建てたか。あれから数時間経っているはずだ。まるでみんなが危険な時わざとサボっているような最悪な気分だ。やっと起きたね、ナビゲーター。エフゲニア、もう元に戻ったか。30分前にな。多分原価コアのエネルギー貯蔵量が相当ギリギリだったんだろう。もう少し厄介な原材が出てきたら持たなかったよ。他のみんなは？いつかはかなり重い傷を負ったが、テビサが手当てをした後はぐっすり眠っているよ。彼女がこれまで経験したことに比べれば大したことではない。テビサなら私が開けた穴から実験室に戻ってなんか貴重なデータソースを取りに行くって言っていたような。ああ、ゴルカも一緒に行ったよ。そのデータソースが何かはわかる気がする。事態を処理する観点からは責められないが、テベルダは自分の理性をちゃんと制御できるのか？大丈夫か？安心しなよ。テビサは1年のうち 95% の時間は非常に理性的なの。かえって残りの 5% が気になるんだが。そうだとすれば、俺たちは今まさにプライベートな会話をしているわけだ。そろそろあの実験室の件について話すべきじゃないか。一応聞いておくけど、もしこれで失業になったらナビゲーターのところで働けるの？お前たち2人はまずカティア支部に引き継がれるだろうな。手続きはとっくに準備済みってやつだ。そして心配するな。より確かな証拠をつかむまで俺は無意味な行動を取るつもりはない。じゃあ始めよう。お前のお世話になったセイレーンについて何か言いたいことは？死に損ねたようだ。運がいいな。こんなにぐっすり眠ったのはソファーで寝たあの日以来だろうか。まるで何百年も経ったような。懐かしいね。起こしてしまいそうだ。やっぱりやめとこう。でしたら手伝おうか？負傷者を連れ出して雪原で風に当てたりするなんて正気か？部屋の中でだとあの子を起こしてしまうからね。仕方がない。それにあんたはゴキブリみたいにしぶといんだから、一度目が覚めたらもう大丈夫だろ。どう？コーヒー飲む？隊長、一体何をする気なんだ？こんな回りくどいやり方は君らしくない。何もするつもりもないよ。あんたと話したかっただけ。もともとゆっくり話すつもりで来たんだけど、さっきまではバタついててなかなか機会がなくてね。どう？安心した？
話によるんだが。話したいことなんて山ほどあるよ。例えば、なぜこの4年間一度も連絡してこなかったのかとか。本気でこの話をしたいか？本気よ。頼むよイスカ、私の立場になって考えてみて。そこそこ気が合うと思っていた戦友がいて、ある日最悪な戦いの後で2人揃って元の部隊を退役することになった。退役してからあんたは必死に新しい生活に慣れようとしていた。ようやく日々が落ち着いてきた頃、突然その戦友から電話がかかってきた。ちょっと厄介なことがあって手を貸してほしいんだって。通話を切った後、私はなんとなく過去のやり取りを遡ってみて、そしたら気づいたんだ。最後に連絡を取ったのがもう4年以上も前だったってことに。どんなに鈍感で周りからお気楽なバカって言われる私でも、さすがにその時はわかるだろ。あんたとの関係どこかで壊れちまったってことくらい。じゃあつまり隊長だって私から連絡が来てなかったことに気づいたのは1週間前だったってことか？リハビリが終わってからだいたい半年ごとにこのことを思い出すんだ。あの地獄から生き残った仲間はもうほとんど残ってないんだイスカ。せめて理由くらい聞かせてくれよ。やめとけ。何？分かったよ。この件についてちゃんと話す。いいだろう。でもその前に隊長、一発殴ってもいいか？一発って？文字通りの意味。隊長に会う時どうやって昔のあの感覚を取り戻せるかずっと考えてた。結局一発殴らせてもらうのが一番だと思って、これを会話成立とみなして構わないな。まあいいけど。ちょっと待って、なんでそんなに力入れてんの？てかそれ義手の方じゃない？普通こういう時はさ、普通の手で軽く触れるくらいでいいんじゃ。気絶したか？してない。残念。この一発で気絶したら帰って眠れるのに。さて、コーヒーは入れてるし、かがり火も炊いた。テビサがいつも見ていた映画と似たようなシーンだ。そろそろ教えてもらえるかイスカ？別に複雑な話じゃない。むしろ隊長ならもう気づいていたんじゃないかと。隊長も私の立場になって考えてみてほしい。軍に入ってある最悪な戦いを経験し、部隊はほとんど壊滅。生き残ったのは退役を待つ数人と再編を命じられた君だけ。そんな時にある人と出会って、その人が後に君の上官となった。2人でいくつもの戦場をくぐり抜け、カティア各地で転戦してきた。性格の相性はあまり良くなかったが、部下を率いて現在と戦う上での連携はいつも見事だった。だがその後にまた最悪の戦いがあった。部隊の仲間はほとんど全滅し、君の上官も一生ものの傷を負った。うまくいっても一生車椅子の生活だと噂されてた。そして唯一無傷で生き残ったのが君だった。あんた、カリンガーレの戦場で片腕を失い、その作戦から外されたね。ほら、気づいていたんじゃない。だから余計な心配はしなくていい。私の記憶の中で隊長がやったバカなことはいくらでもあるが、そのどれも私たちの仲を本当に壊すようなものではない。隊長は何も間違ってない。長い間私が恨んでいたのは自分自身だけ。
どう？少しは肩の荷が下りた？そんなの不公平だよイスカ。君に？あんたにだよ。あんたは参加すらしていなかった戦いの責任を背負おうとしてる。そんなのどれだけ考えたって答えは出ないよ。もし自分を責めるならせめて本当に過ちを犯した時にすべきだ。分かってる隊長。でもそんな理屈は副作用ばかりの薬みたいなものだ。心が一番弱ってる時に取り込んでしまったら簡単には手放せない。私がした家族の話覚えてるか？私の記憶だと両親が軍人だったってことしか。自らカティア革命に参加した軍人だ。幼い頃から両親は私にも軍隊に入って自分の理想を見つけるよう勧めてくれた。そのせいで入隊したばかりの頃はとんでもないことをいろいろ口にしてしまったけど、それでも私たち家族はちゃんと愛し合っていた。問題はその愛し方にあった。両親は自分の娘が無事に戦場から帰ってきたことを心から喜んでいた。それにいくつもの新聞で私たちの姿を見ていたのだからなおさらだ。みんながいつからも英雄になったと、まるで私が何か大したことを成し遂げたかのように。でも実際私たちが直面してきた戦争は彼らの知るそれとは全くの別物だった。彼らが戦っていたのはカティアの旧貴族。領地と軍隊を持ち自分の利益を守るために民を支配していた。結局のところ彼らも私たちと同じ人間だった。人の行動にはまだ理屈があった。しかし現在は違う。あれは自然現象に近い。治安のいい町に一人の男性が暮らしていた。犯罪もせず悪い趣味もなく勤勉で家族を守っていた。しかしある日現在がその町に現れ、男は命を落とした。それを止めようと出動した部隊もいた。しかし別の現在が行軍路に現れ、彼らもまた命を落とした。そうして私たちは無数の何も悪くない人たちの死を見てきた。みんな私に「君は何も悪くありません」と言ってくれてる。しかし私を苦しめていたのはそこではない。これまで自然災害のような戦いで部隊が壊滅するたびに私はその場で必ず何かをしようとしてきた。たとえ結果として火事の現場から一本の枝を拾っただけでもそれは私なりに本当に頑張った証だった。でも最後のあの時だけは私はそこにいなかった。知っている仲間のほとんどが死んだのに君は戦場にすらいなかった。その事実だけで人を押しつぶすには十分すぎる。イスカ、何？今私たちが話してるその人って一体誰のこと？4年前に大きなショックを受けたあんた？それとも…もし後者だったら殴られる覚悟をしておいた方がいい。放っておけないだけだよ。安心して。前者だ。私はもう大人だ。ちゃんと自分を立て直す方法くらいは分かってる。あんたって自分とまともに向き合うのが本当に下手な人間だってことは私が一番よく分かってる。ほとんどの人には優しいしみんなの気持ちを気にして安心させようとする。でも自分にだけはずっと力を入れすぎて最後には自分を追い詰める。もう十分やってるのにそれでももっとやらなきゃって思い続けるんだよね。隊長ってそんな風に周りの人の心を分析するタイプだったんだね。
あんたがいなくなったんだもん。現在をぶっ飛ばすためだけに隊長をやり続けるわけにはいかない。そうだ、リングゴアの隊長にもなったんだ。私のことやりすぎだって言うけど、隊長こそどうなの？私？隊長こそ何でもできそうな人間だ。まさか自分でそれに気づいてないなんてことはないよね。現在を恐れたことなんて一度もなく、いつだって前を向いて進んでいく人だ。誰もが途方に暮れている時、真っ先に動き出す。みんなが落ち込んでテントの中に縮こまっている時でさえ、君は声を出して笑える。後になってお試しのつもりでアイギスのドライバー試験を受けに行った時、かつて車椅子で一生を過ごすと言われていた君がすでに部隊の隊長になっていたことに気づいた。確かに恨んだのは自分だけだ、隊長。でも長い間私は君を羨んでいた。私たちずいぶん長いことちゃんと手合わせしてなかったよね。だからまた私を殴るつもりか？そんなよそよそしい言い方しないでよ。私たち昔からこうやって解決してきたじゃない。ちょっと待って、さっきいきなり殴ってきたのもそういう意味だったの？今さら気づいたか。まったく、ほんとひねくれた性格だね。よし、私はここに立ってる。さあ、今の動き見せてみろ。カモン。一応まだ負傷者なんだけど、覚えてる？ゆっくりでいいよ、形だけで。それって九州のじいさんばあさんたちがやってる健康体操みたいなもんじゃ。まあいい、好きにしろ。正直言ってさ、私のことを羨む必要なんて全然ないんだよ。それは？あんたが知ってる人の中でね、多分私は一番自分を偽ることに慣れてる人間だと思う。自分を偽る？君が？そう、私。冗談でしょ。君と比べたらさっき私の腹の上で寝てたあの子の方がよっぽど何考えてるかわからないよ。話を最後まで聞いていいっすか。カティアの北の小さな山のふもとにとても小さな町がある。名前はほとんど知られていなくて、公式の地図でも藩によっては名前が載っていない。その町の人たちは箱舟も知らない。動く現在なんて見たこともないし、金属でできた乗り物さえめったに見ない。そこが私の生まれ育った町。そこは素朴で貧しい場所で、現在の脅威がなくても生きていくにはみんなが力を合わせなきゃならなかった。だからね、私は小さい頃からいつも笑っていられる人になろうと決めた。村の大人たちが疲れた体で暖炉の前に戻ってくるとき、子供の笑顔があるだけでその一日を頑張った甲斐があると思えるから。村の大人たちのおかげで私は町に出て軍隊学校に通えた。でもね、軍に入って気づいたんだ。周りの人が私に求める役割ってあの頃と何も変わってなかった。大人たちはいつも笑顔の子を求めていた。希望を感じるために。兵士たちはいつも笑顔の仲間を求めていた。戦場いっぱいに広がる現在を前に勇気を保つために。だから私は努力してそういう人間になったの。だからね、イスカ、
あんたは私を羨む必要なんてない。見た目は全然違うけど、私たち根っこのところはきっと似てるんだよ。どこが似ているのかわからない。君はいつだって前を向いてる体調で、私はその横でいつも不機嫌な顔をして怒っている副官だ。たとえ君がこれは仮面だって言っても、その笑顔が周りに与えたものは本物だ。動機がどうであれ、あの時君はヒーローとしてやるべきことをやった。それが事実だ。やめてよイスカ。あんたの経歴くらい全部読んだんだから。入隊したばかりの頃は勲章と栄誉で頭がいっぱいの若造だったんでしょ。でも2年目になる前にペトロフが言ってたわ。うちの隊に毎日苦い顔をしている小隊長がいるって。あのペトロフがそう言うんだから、その頃のあんたの顔相当だったんじゃない？何でも自分で背負おうとする姉御肌になったのも、周りがそれを必要としてるって思ったからでしょ。文句があるなら直接殴っていいよ。今それはできないって知っているくせに、どうしてそんなこと今さら言うんだ。友達だから。多分ね。あの数年を振り返ってみると、私はずっとあんたが戦略の細かいところまで気を回してくれるおかげで楽をしてきたのに、あんたがどうしてその道を選んだのかなんて真面目に考えたことがなかったんだと思う。なんとなくだけど、誰もあんたとちゃんと話してくれないままだと、あんたが運が良すぎて参加できなかった戦いにずっと心を置き去りにしたままなんじゃないかって少し心配だったのかも。あるいは会ってはっきり分かった。このまま私が来なかったら、あんたは昔と同じようにまた自分のことより他人のことばかり考えて生きていくんだろうなって。少なくとも週に一度くらいはもう少し自分のこと考えなさいよ。隊長、マジでふざけるな。はいはい、これで勝負は17対5ね。確かどっちかが20に達したら負けた方が酒をおごるって約束だったよね。ああ、そうだよ。分かったよ。先に君の好きなやつ用意しとくよ。くそ、やっと治ってきた左足またやっちまった。ちょっと手貸せ。はいはい、今行く。てか今の一撃どうやって力入れたの？路地裏で生きてきたチンピラにもたまにすごい発想をするやつがいるの知ってる？で、今の一発17対6にしてくれない？却下。せいぜいさっきの得点を取り消すくらい。ちっ、見えっ張りめ。そういえばね、さっきナビゲーターとあの実験室で起きた件について話し合ってたの。だいたい黒幕の目星はついたわ。ちょっと待て、それそんな軽く切り出す話じゃないだろ。で、誰なの？セイレーン、今の私の雇い主よ。やっぱりな。先に失業のお祝いでも言っとこうか。地域全体に影響力を持つ軍事企業が裏で倫理違反の研究をやってるなんて、まるでドラマのシナリオじゃないか。それだけじゃないの。もっと上の連中が研究の痕跡を消そうとして動いてるの。真実を明らかにするためにせよ、別の理由があるにせよ、時間との勝負よ。まずはセイレーンの関連工場をいくつか調査する予定なんだけど、イスカ、どこから手をつけるのがいいと思う？
なんでそんなこと平然と聞けるわけ？ボロトネイの過去10年間の最大投資家がセイレーンだってまさか本当に知らなかったの？一応そこの社員でしょ。